ゆぴちゃんの瀬戸内調光機。ナイスー、現場っぽいじゃろう言いながら。アジ来たかも。アジ来たかも。あ、キスじゃん。アジが。キスじゃん。今キスやん。あ、変なとこだ。スレだ。スレじゃった。あ。釣りの日のVlog。私も思ってるとこばらしちゃった。エイジ君も50匹いった。まあ、何ションや。あれ？ごめん、アジ釣れたかも。もうください、もうください。アジください、アジくださいじゃないよ、間違えた。アジ釣り上げたい。サワラ方式でサワラ方式でいきます。アジ。あー、ちょっと待ってよ。あざますー。